ぶっ飛んでる。まだ飛んでるやん。これなんて飛んでるだっけ。海ホタル。海の中か。母校の校歌。覚えてない。小学校のはなんかよく歌ったから。砂白く光る渚。とのかな。緑の風に吹きなんとか。松江小学校だったな。ちょっと忘れてるね。で今全然海なんか見えないんだけど、昔は海のそばにあったと。それがやっぱ工場とかできて海が遠くなっちゃったんだね。昔はだからもっと近かったみたいよ、海がね。住友金属ができちゃったから、うん、海が遠くなっちゃった、ね、そうなんか。これまで何台ぐらいの車に乗った。ツデーでしょ。ツデーの次が東京のに住んでて、あのミニクーパー。おー、クーパー。ミニクーパーはまあまあ俺 だんだん金持ちになってきてたからああいうスーパーカー買う前に一度乗っておきたかったんだね、ミニクーパー。でミニクーパーをオーダーして作って、結構大事に乗ってましたね、銀色のミニクーパー。で次がポルシェかな、うん、ポルシェの中古かな、黒いポルシェ買って持ってたね。それもなんかスタジオでポルシェ見たことがあって、あポルシェってなんかお尻でかくてかっこいいなと思った印象があったんで、うん、そのケツのでかいポルシェ買ったね。あれ新車だったのかな、なんか覚えてない。で次にゲンバラっていうね、うん、あのポルシェを改造したメーカー、どこだっけ、ドイツかなんか、ゲンバラってなんかドイツっぽいよね。ドイツかなんかで改造して送ってもらう、輸入してもらう。だから自分でここはじゃあポルシェのこういう感じがいいなとか言ってチューンアップしてくれる。いやー乗ってたね、ゲンバラの次がなんだろう、あベンツかな。普通のベンツのでフェラーリの、いっぱいや。フェラーリか。あフェラーリと俺一台だけだっけ、なんか覚えてない。一台かな。二台、あ二台乗ってた気がするな。覚えてない。そんな感じ。もうほんでフェラーリをもうアメリカ行くときにもう売っちゃって、友達に売っちゃって、すぐバッテリー上がるからもう日本行ってても乗れないなと。もうでそれから車持ってないね。もう車は全然興味なくなっちゃったね。どうやか。なんかああいうフェラーリとか見たらかっこいいなと思うけど。なんか乗るタイミングがないというか、ね、こういうタイミングしかないから、なんかもう事務所の車でいいな十分、まあ、あと国産でいい。おなんかね、いくぜ。お80キロだ今日は YOSHIKI さんのふるさとに、お吉木さんのふるさとに参ります。交互期待。うわあれ聞けるかな、5時のフォーエバラン。土曜日とかかかりそうじゃない。うん、行くぜ、カモン EDC。 向かっとる。開いてくれるかな、開いてくれるかな。あーいたされるな、これは。
さあ、続いてはしおりさんからのご相談にあって、6年好きな人がいないってなかなかだね。なんか俺なんかちょっとしたことでああいいなって思っちゃうけどね。なんかやっぱり諦める必要とかあんの？なんか好きなら好きでいいと思いますけどね。だってそういうモチベーションになってるわけでしょ。なんか成就するのが全てじゃないと思うんですよね。だってさ、その人奥さんいなかって告白したからってそれうまくいくかどうかなんて分かんないし、極論奥さんいてもアプローチは別にいいんじゃないの。そういうとこは僕なんていうんですかね、弱肉強食。結婚してるからってなんかじゃあもう男の人できないとか思ってるとか女の人できないとか思っててっていう状態って僕どうなのかなと思うんですよね。だからいつ取られるか分かんないっていう気持ちがやっぱり優しさだったりになると思うんで、もう好きにやればいいし、まあ、その一般的なその世の中的な気持ちがあるんであれば手を出さずに毎日のモチベーションとして得ればいいと思うんですよね。諦めたいんであれば他に好きな人を作るしかないね。それが一番早いんだね。でもその人、ああ分かった、二次元好きになればいいんだよ。二次元二次元はみんなの味方。だってやっぱ捨てれないと思ったらもう一年分倉庫の金を払う。なんかそのうち捨てれるんじゃない？なんかお金払うの嫌だなとか。だって見ないのにさ。最近ハマっているものは、最近ナッツよく食べるよ。ナッツにハマってるというか、ナッツとチョコレートよく食べる。チョコレート 85% ぐらいのやつ、食べて、ナッツはアーモンドと、くるみとか、ミネラルとか油とか必要なものがあるらしいので、それを取りながらね、一日一食だからさ、それ以外はなんかそういうので紛らわすというか、まあ、一食は慣れたけどね、楽しいじゃない、ちょこちょこ食べるの。それナッツにしてる。なんか最近塩がないナッツってよく売ってるけどさ、あれうまいの？あれ全然うまくないんだけど、だから俺基本的にそういうの買わなかったんだけど、それに六助を入れる。六助鬼うま。だから塩が六助になるだけで、これ発明しちゃったと思って、もう止まんないんだよねナッツが。にゃー、下手にさ塩入ってるよりもなんか塩をお好みで入れるっていうの、それめっちゃ発明やなと思って、でこの間韓国行った時にその新鮮なナッツみたいなやつ買ったんだけど、それがめちゃくちゃうまくて、それは塩入れなくても美味しかった。本当にやっぱ新鮮なのって美味しいんだなって初めて知った。やっぱ古いのってなんか古い味するよね。なんか
最近ハマってるものでした。君は何にハマってるんだい？あ、僕ね。すいません、歯医者。こういう田舎近づいてきたね。あ、眠いな。着いたら寝るんだっけ。井上文太さんのアトリエに行ってるんやね。いや、そんな行ってないよ。30回ぐらいかな。もう分かんない、6回ぐらい、もうちょっとか。本当ヘリで行きたかったけどね。ヘリ、ヘリで庭に降りるというやつ。でも一瞬で着いちゃうからね、つまんないから車で行くようになったんだけど。一回やったことある。やったことあるんや。なんか近隣の人たちに迷惑じゃねえかなって。すごい、ものすごい風がさ周りできちゃうから。いや、洗濯物飛んでくみたいな。あ、海だよ。海、好きかい？はいしゃん。この辺はね、文太村と言われてるくらい、たくさんの家が彼の家。すごい。そのうちの一つに行きます。いい、こちら。俺としたことが雨に散ってしまって。ここが文太さんのアトリエネか。おー、おしゃれお、素敵なお庭で。お花も綺麗やな。こんにちは。お邪魔します。う、ういっす。なんかおしゃれしてる。ようこそ。はい。アートの世界へ。はい。井上文太先生です。まあ、兄貴です。先生ではないですけど。僕は兄貴です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ここ。お、書くのもどう？うん、おう、すごい。何 T シャツか。これ全部取るから。え、取る？取る。そこでいいやん。え？そこの白いとこ。これ全部書いていい。全部。大丈夫やって。僕がいるから。何書くんやろ。いや、なんか決めると出来レースになっちゃうみたいな感じになるから、なんかもう何だっていいやって。もうハイド君が。はい、もう超アーティストになるように僕の全てを教えます。マジで、はい、ありがとうございます。